これから洗濯機のオキシクリーン漬けをしていきたいと思います。とりあえずこちらのオキシクリーンをスプーン3杯入れて水を張っていきます。この段階で10分ほど回していきたいと思います。ちょっとお湯を足して熱いお湯にしてみました。10分回した感じがこんな感じになります。縁ギリギリまでお湯を入れて朝までつけていきたいと思います。うちのオキシ漬けの結果です。思ってる以上に汚れてなくて安心しました。でも上の方に浮いていますね。水を抜き終わったら 2,3 回すすぎをして終了です。綺麗になって気持ちいい年末を迎えられそうです。で、今回のオキシ漬けは終了です。気持ちよく使えるようになったと思います。